ノマド、こちらレインボーアクチュアル、応答せよ。誰だ？レインボー部隊のリージョンだ。ミッチェル大佐と共同作戦を行うことになった。レインボーに何の関係がある？リーダーを失ったセンティネルが暴走している。アンバールインと呼ばれる神経ガスを公に売り飛ばすつもりだ。つまり顧客は外国軍やテロ組織、かつてない世界的な脅威となる。まったく。力を貸してほしい。センティネルの作戦能力に詳しいだろう。3名のオペレーターがガスの捜索と処分を支援する。何をすればいい？生産の完全停止、顧客の特定と逮捕、解毒剤の開発だ。なるほど、楽勝だ。俺はこの周波数で指示を出す。現地のチームメイトはアッシュ、フィンカ、サッチャーだ。それから敵は自分たちの利益を守るために島中にガスを散布している。気をつけろ。了解。現地に到着したら連絡する。分かった。これは極めて重要な任務だ。幸運を祈る。リージョンアウト。センティネルが来た時こうなるって想像したか。リージョン、こちらノマド、オーバー。奴らの通信を傍受した。ハリス自衛の地にアンバールインがばらまかれている。すぐに現地を調査し、生存者がいるか探してくれ。このような事態を繰り返させないためにもデータを回収するんだ。バラード博士が解毒剤の開発に協力してくれる。そのためのデータが必要だ。知り合いだ。博士の協力があれば希望が持てる。ノマドアウト。どうやって島に入った？あるターゲットを追っててね。奴はアンバールインを買うため島に向かってたので、そいつと入れ替わったわけ。特に問題なく島に入れたわ。援軍は望めないがな。ああ、元より単独行動だから個別のガスマスクもある。助かる。 C1 は俺の専門外だ。
毒素が何であれ即効性があるな。逃げる暇もなくやられたようだ。こちらに変わった動きはない。つまらない仕事はしたことはあるが、こいつは最悪だ。なぜ自衛の地を襲ったんだ。サンプル集団を使ってアンバールインの効果を調べるためだ。ホームステッターはデータを取るのに最適だった。罪のない人々だぞ。そのデータはどうしたんだ。部下が神戸のボートに移した。ボートごと奪い取ってやる。突破するしかない。
また会えたな、ノマド。久しぶりだ。こんな形で再会したくはなかった。届けてくれたデータは使えるかもしれない。早速だが解毒剤の開発に取り掛かろう。あんたが頼みの綱だ、博士。